毎度西成小路です。はいの話はおもろないか。でも忘れるからもう話さして、ほんでもう面白なかったらもうタイトル見てスルーしてくれたらええし。あ、そんなんこんなんでその日は終わった。今日ほんで俺からやな、ポルタンの話で終わったやろ、うん、でまあこの、コンコロ持ちで帰ってやな、まあその日はもうおとなしいに、結局はね寝てや寝たんやったかの、まあ、それがもう帰ったんも朝方やったからな、まあ、結局もう時差ボケのままやねやんか。早い話が、まあ、朝までそんなんして飲んどったからやな、5時ぐらいまでほんで歩いて帰って、ホテル帰って、シャワー浴びてやな。んで、今度、朝飯は海外のみんな知ってると思うけど、朝飯はついとるホテルにな。朝飯だけはビーフフェスタイプやけど。まあ、朝飯食うて、あのね、まあ、酔った状態やんが言うたら、シャワー浴びただけやから。ほんで、まあ、な、もう朝は飲まんからな。うん。で、朝飯、ね、スクランブルエッグやら、ハムやら、ウインナーやら、なんやらなんやら、食うて、パン食うて、コーヒー飲んで。ほんで、寝てやな。うん。ほんで、今度、目覚めんのに夜の7時とかやな。そうねん。な。ほんで、その、腹巻きに、帯2本入れてるおっさんが、あもうか、とにかくなんでか知らんけど、金持ちとかに可愛がって思ったのわしよ、子供の頃から。これまたわしとか言うとるけどな、もうその辺勘弁して。うん、熱く語るときはもう、なあ、西成浩二も河原浩二もわけわからへんなってな、まあ。まあ、わしの兄ちゃんな、今落ち着いてるから言うけど、まあ、兄ちゃんの話やな、これな、全部。ほんで、飯食いに行こう、言うてやな。ねえ、なんか高級なやな。中華料理のお前店や、北京ダックがあってお前すごいの出てくるしちゃうな、フカヒレのスープか、あんなんでももう丸々フカヒレ一本ごっついフカヒレ浮いてるようなんとか出てくる、高い高い店や、あそこ飲みに連れて行ってもうて、飲みに行ってかな、飲み食いさせてもうてやな、ばあ、ほんで、あちょっと賑やかなとこ行くわや、言うてやな。その頃闇市みたいなってな、鶴橋みたいな感じ、大阪の鶴橋みたいな。ああいう雰囲気でな、あれをアメリカ版にしたような感じのとこでやな。バッターモンのロレックスとか売っとんな。表は、ろうそくがハワイは、ホノルルは名物やん。お土産の定番、ろうそくやんか。ろうそくと T シャツな。うん。大概その露店じゃないんやけど、露店風みたいになってあんねん。それが両脇にだー並んどんねんが。ほんで、客引きの兄ちゃんとかおっさんとかおってやな。こう、引っ張ってやな。腕引っ張って。ちょっと待ってな。ほんでや、もう引っ張られるしやな。わしの弟も一緒に行っとったんよ。ほんまもんの弟な、真ん中のうちのわし長男で、実際の話な、これ西成浩二、河原浩二別にしてな、実際の話、三人兄弟やん。わし長男やねんか。ほんで、真ん中の弟は、
まあな、一応駅なんかも行って帰ってきよったから、もうお前まともになれや言うてやな、ねわしの会社引っ張り込んだんやけどな、うん、ほんでわしの弟も一緒に行っとったんやけど親睦会、ほんで2日目の晩そうやって飯飲み食いさしてもうた後に、開きのおやさんごちそうさん言うてやな、で、その社会のあっちゃんと、で、わしと、ほんで、電気屋の堀内ちゃんに、堀内子に言うてな、わしの肉上の子がおって、あ、これも門真の子やねんけど、大阪の門真の子やねんけど、うん、3人やな。あ、ほんで、門真水道を言うて、これも調べてもらったらわかるけど、もう今社長になってると思うねんけどな。その当時は専務やったね。これもまたおもろいおっさんやねん。おっさんってわしと一緒かな。わしと一緒かわしの一個下ぐらい。その時、その門真水道の専務やっとったんやけど。まあ、親が社長やからな。言うたら二代目や。で、ちょっと、田中、下の名前忘れたわ。なんとかちゃん、なんとかちゃん言うて呼んどったんやけどな、うん。これがまたおもろい。こいつの顔がおもろいねん。真面目な子やねんけど、ピアノ打ってちょうだいねん、どうやろ。あれにそっくりやねんか。おめえ、マネやってや、とか言うてな。ようやっとったんやんか。ちょっと、ピアノ打ってちょうだいみたいなやってや、とか言うてな。カラコと遊んどったんや。あいんとこ会社が元請けで、あみんな業者さんやからさ、言うたらな。ほんで、まあ、その、あっちゃんと、釈迦のあっちゃんと、電気屋の堀内ちゃんと、ほんで、門真水道のなんとかちゃんやな。俺と私の弟と、ほんで、もう一人誰がおったんやよな。ひらぎの親父はおれへんかったんや。あ、林の親父や。林の親父。ポコポコヘッドの方な。林健人の親父の。5人でな、あ、鉄砲打ちに行こうか、言うて、鉄砲打ちに行ったりしてやな。おもんないの、とか言って。うん、で、ほんで、その後、その、露天商みたいなとこ行くわってよ。みんなゾロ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 。で、わしの真ん中の弟いうのは、もう、ほんまもう、どうしようもないやっちゃったからな。昔はもう今真面目にやっとるけど、高槻のな、建築が行っとるけどな。もう、わしこれ引っ張られても、こう、引っ張られても別に、ムカッとは来るよ、そら。ムカッとは来るけどやな、そんな、うん、向こうの文化がもう分かれへんやん。あら、もうええわ、思うてやん。ほんなら、イミテーションあるよ、言うて。ロレックス、なんやろ、飛行機のマークじゃないよ、鳥のマーク。ロブロか。あんなの。イミテーションあるよ。スーパーコピーとか言うてやな。あ、それに釣られてやな。あれも嫌いないから。持っとったけど、ほんまも持ってたけどやな。どんだけスーパーコピーってどんなもんなんやろな、思ってやな。興味あったしやな。ほんで、3人ぐらいが入っていったわけや。わしの弟と、ポコポコヘッド、ああ、ピアノ売ってちょうだいと、ほんで、わしとわしの弟とピアノ売ってちょうだいか。が入っていったやん。で、見てな。よーく並んでんねん。スーパーコピー。ロレックスから、もう何から何まで。セイコーも。俺聞いたやん。中身セイコー、日本のセイコーあるやんか。セイコーの中身つこどるらしいわ。スーパーコピー。なあ。ちょっと名前忘れたけど、今、セイコーのな、オートマチックだな。
結構安で出てたんが昔あったんや。それを大量買いしてな、改造してね、ロレックスの偽物にして、そやけどほんまに王冠のマークとかもな、もうほんまもんそっくり。もうヒューズっちゅうのこのここの部分な、もうこれもちゃんとロレックスのほんまもんのマーク入ったんねやんか。ちょっとごめん、興奮しすぎて水飲ましな。尺大丈夫？もう10分過ぎてまだ、もう早いなぁ。もう控えとこうか。おもろい話あってんけどなぁ。ロ、レ、クス、バッタモン、これで終わり。大喜利、西成五時ですわ。どっかでこの動画拾われたかで、こんなことやってますわ。よかったらチャンネル登録よろしくね。チャンネル登録の皆さん、チャンネル登録外さんとってよ。大喜利、西成五時でした。じゃ次の動画で会いましょう。あ、じゃあ前か、大喜利。